待て待て待て。じゃあ行きますよ。お疲れ様でした。乾杯。スタートこれからも頑張りましょう。もっと上に行きましょう。スタートの未来を祈ってよー。そして、決定いたしました、スタートフジテレビ奇跡体験アンビリーバボーの4月5月6月エンディングで見て